noise, for instance. ギガマックスモーター搭載、シマノ最強3000番電動リール、ビーストマスター3000登場。ほら、暴れてる。加えた。乗った。1投目。やっぱり着底前に暴れたら間違いないね。いい感じに食ってきますね、この反応。そして着底前の暴れ、見えました。カンパチですね。出た。はい、はい、おー、でかい。ありがとうございます。おい、これで何キロぐらい？10キロぐらいのカンパチ。ちょい巻きだけだ、レバーで。要注意は海底付近、海底付近から魚を10メーターでも20メーターでも離せば、あとはまあゆっくりねやり取りしてもいいんですけど、ただここは根がなくて平らなんで。今水深145メートル、そして巻き上がってきている場所が、ミール水深が27。この今画面で一目で分かるようにセッティングしております。ミール水深と水深が一目で分かるように、ここですね、ミール水深。あと19メーター、来るよ。泡がボコボコ。うわ、綺麗、うん、真下から上がってきた。 OK、 うい。さあ、モーリー1投目にかかって、で自分も入れて、モーリーがだいたい 50m 切った後に入れたんですけど、やっぱり魚がすごく反応が出てたんで、船長がいいですよっていうところで、上にはムロアジ、もう絶対ですね。こういったポイントを下ろしながら、もし海底付近に降りる前に魚が暴れ始めたら、森も言った通り、要注意です。この方が海底付近でガンガン暴れるんだから、はい、まあ、起伏の激しいところに行ったらもうちょっと
チューマジボタンを使ったり、そうですね、そこをどう切るかとか、そういったので一番重要ポイントをカバーしていかないと、結構硬いサノで、はい、ラインにたるみをつけてあってすぐ巻き取っていく、うん、まあ電気、まあ電動ですからね、電気とあとハンドル、この2つを使って、はい、ビーストマスター3000で狙うターゲットは主に10キロオーバーの大型魚だ。ビーストマスターの3000とこの探検丸をつなげる方法は、一番右のボタンを6秒以上押します。まだですよ。出ました。はい、今このリールの液晶に数字と記号が出てきます。鮮明と自分のリール、これを探検丸の呼気が認識しました。決定。はい、出ました。リール推進と推進が映っています。これまでリール推進、リールの液晶を見ながら、釣ってたんですけども、今はね、探検丸の魚影を見ながら、探検丸の画面で推進とリールの推進が一目瞭然です。さあ、そろそろ着底ですね。潮の流れがあるんで、推進よりも少しラインが多めに出るけど、そろそろ着底しますよ。心構え、準備の方、そして海底付近で魚が降りていく、魚が暴れないか、何かがいるね。船長が今潮が流れ始めたよって言うんで、言った途端ですよ。だいぶ餌の暴れ方が、もうだいぶ上に上がってきてるんで、テクニカルレバーで速やかに巻いてくればいいんですが、海底付近はもう当たりがあってすぐフッキングして、海底付近から離すためには、まあ、もちろんテクニカルレバーもありますが、このちょい巻きボタン、さらにここはっていうところはハンドルでね、少し巻いて、で安全地帯まで持ってくれば、あとはもう全然10キロから20キロの魚へっちゃらです。まあ、船の向きによってはこうやって魚が上がってくる瞬間ってすごい綺麗だからね、仲間なんかと一緒に来たらカメラでこの浮いてくる姿を撮るといいですよ。よいしょ。さあ、モリとね、ポイントについて何頭も仕掛けを入れてませんが、もうこういった型のカンパチが連発します。これ今船長が来たポイント、船を止めたポイントがもうベストポイントである。さらには船長が今潮の流れが動いてきたよって言うんで、時間帯もいいんでね、このチャンスをしっかりものにできればこういった魚が連発できます。さあ、今回使っているビーストマスター3000、電動リールといえばそのパワーとスピードが気になります。今回このビーストマスターの3000はギガマックスモーターを搭載し、最大巻き上げ力が54キロで、巻き上げ持久力なんと 8.5 キロです。とても力強いモーターです。そしてドラグは15キロのドラグ力を持っています。で、このコンパクトなボディ、この中にこういったスピードとパワーを秘めておきながら、なんとこの自重は755グラム。ですからビーストマスターの4000、これに大体匹敵する力がこのコンパクトなボディに込められています。ファイト中に巻き上げる時の操作としてはテクニカルレバーもありますが、ちょい巻きで、時にはこのハンドルを使って探検丸の呼気にリールナビというのがありますから、まあ、これを見ながら、長時間やり取りする場合は完璧な状態で、電動リールがいい状態で使えるようにリールナビなんかを見ながら、ファイトすると、これもとても便利です。
おお、すごいね、なんか暴れてる。乗った？よっしゃ。でかそう。そう見えます。ほら。でかい。ギガマックスモーターによるパワーはもちろん、今回のビーストマスター3000には新機能も満載だ。ビーストマスター3000の新しい機能、メニュー長押し。カーソルを下げます。ドラグオン、糸巻き補正、バックライト、探検丸という項目が来たら決定です。船名を選択します。今乗ってる船プーヤン、決定です。船名選択、推進、魚群、この3つが出てきます。船名を選択し、推進をオンにします。オン、決定。推進をオンにするとこのリール推進、自分の棚は26メートル、しかし実際の推進は 33.4 メートル、3メートル、33メートル推進が表示されます。探検丸の呼吸を見てください。33メートル、この推進、リール推進、これがビーストマスターの3000の液晶画面で見ることができます。魚群オン、決定。魚群に関しては、探検丸の親機がアキューフィッシュ対応であれば、この推進表示が魚の推進に切り替わります。推進表示から仮に魚群が入るとこのように魚群が表示されます。探検丸親機の情報を無線通信モジュールにより感知し、水深が表示され、なおかつ魚群が現れると魚がいる棚の水深に切り替わる。ダブルヒット。俺の棒、浮きます浮きます。いやいや、あ、絡まってんのかな。俺はもう大丈夫。森の上がっちゃえばいいや。こっち終わり。落ち引き。先に荒崎の魚は上がったようだ。でかいよ。カンパチ。カンパチか。あ、カンパチ。カンパチだ。カンパチだ。でかいでかい。待ってよ。来た。うわ。待って、それ持てんかい。よっしゃ。ビーストマスター3000だけではなくて、やっぱりその力をなるべく負担をかけないようにリールを巻いたり、もちろんハンドルを使ったり、ドラグはものすごい強いです。あとは
魚が走っていくコースが運が良ければ根ずれもないんで、こういったカンパチが釣り上がる、とても頼もしい力強いリーグです。今そこの反応が良くて、哲也さんとダブルヒットだったんですけど、自分は青チビキ、哲也さんはいいサイズのカンパチでした。だいたい15キロの最大ドラグ力を持ったビーストマスターの3000です。15キロのドラグ力をもちろん生かしながら、当然そういったこういった魚がかかれば走りが止まんないんで、ギリギリの線で出していきながら、うまくテクニカルレバー、あとちょい巻きボタンでハンドル、これでなんとかね安全地帯、海底から30メートル離せばだいぶ楽なんで、その一番大事なところをリールの性能と、あと操作ですね、釣り人の操作、これを融合させてなんとか上がってきました。26キロのカンパチはリール性能に加えアングラーのテクニックも必要となる。だがビーストマスター3000の機能が経験値をアシストすれば、ビッグフィッシュは夢ではない。電動丸9000ビーストマスター ZB に採用されて以来、深場や大物狙いでそのパワーが遺憾なく発揮されたギガマックスモーター。これを3000番用にアジャストして搭載、新しく生まれたビーストマスター3000、無線通信モジュールジグビーを備え、海底水深と魚群水深の表示が新機能として加わった。さらにオプションの通信ケーブルを必要とせず、探検丸コキとのアクセスも可能に。多数の機能をスタイリッシュクール&コンパクトデザインのボディに秘め、電動リールの枠を破壊する最強の3000番誕生。今回ね、探検丸 CV フィッシュ、新しい機能が盛りだくさんです。皆さんもご存知の通り、アキュフィッシュ、魚のサイズが、数字で分かる、10センチから199センチまで、この魚のサイズが、この画面上で分かるアキュフィッシュ機能が、搭載されています。で、今回の探検丸 CV フィッシュ、アキュフィッシュ機能だけではありません。この画面切り替えボタンを押して、画面設定になったらカーソルを右に持っていきますと、態度グラフ、この魚の反応、アキュフィッシュのサイズ、これを見ながら潮見表も見ることができます。これをオン、決定、このように自分が釣っている地域の潮見表が探検丸の画面の中で見ることができます。下には時間軸、縦には潮位差、この波を打っている部分が干潮と満潮を表しています。波の頂点が満潮、下の部分が干潮、現在どこかということがこの白い点で一目で分かるようになっています。ですから、だいたい何時頃食ったのか、釣り上げた後ですね、魚を釣り上げた後パッと見た時に白い点が、あ、満潮の手前だったなとか、干潮に向かっている時だな、こういったことが目安となって、次回の釣りに役に立つことと思います。電動リールと探検丸を接続することによって、もっと素晴らしい機能が活用できます。まず最初にリールの一番右のボタン、メニューボタンを長押し、6秒、6秒以上しましょうね、ピピと言います。その後に画面に自分のリールの番号が表示されます。 FE050224、 これを呼気に読み込ませます。簡単です。画面切り替え、ポンと押すとリール、さあここに自分のリールが出てきます。 FE050224、 これを決定します。はい、これで電動リールと探検丸の呼気がつながりました。つながった証拠がこの時間の右側にある緑の丸、これによってつながっていることを表示しています。そして今回の新しい機能として最も釣りに活躍できる機能、これは
画面切り替えボタンを押します。リール設定を選びます。するとこの電動リールナビ推進並列表示ファイト時間表示この3つが釣りに役に立つ機能として加わりました。中でも今回の調校で最も役に立った機能は推進並列表示、これをオンに選びます。オン決定、画面切り替えで魚探画面に移します。もう一度画面切り替えを押していくとここでリール推進と推進が魚の反応、海底地形、これを見ながら一目で探検丸の画面で見ることができます。これまで自分のリール推進、狙ってる棚、今止めてる棚、これはリールを見る、でも推進は探検丸の画面に行く、両方に目を配らなきゃいけなかったんですけども、今はこの探検丸の動き、画面上にリール推進と推進が乗ってます。さらに後ろ側には魚の反応が出てますから、探検丸の画面を見ながら、あとは当たりを取るために竿先のもたれ、当たり感覚、これに集中するだけですから、これまで3方向にあった集中力が完全に2方向、探検丸の画面でリール推進と推進、あとは手元で魚の当たり、海底で根上がりしないか、海底に仕掛けがついてるのか離れてるのか、そんな2つで集中できるんでね、かなり気が散漫しなくなりました。これはもう今回釣りをやってて実感できるところですね。電動リールに長時間電流を送り続けるような釣り、深場の釣り、また深いとこから大物を上げてくるとき、こんなときに電動リールにどのぐらいの負担がかかったか、これを、この探検丸の画面で見ることができます。それが電動リールナビです。電動リールナビは画面切り替え押します。リール設定、この電動リールナビをオンにします。決定、画面切り替えで探検丸画面に戻りますと、電動リールナビ上の段下の段、まずモーター温度を表示する上の段、電流を表示する下の段、2つ分かれています。電動リールを動かしましょうね。どっちが反応するか、さあ下のグラフ、電流が今この青い表示で表されています。順番に説明しますと、上が電動リールのモーター温度、長時間モーターに負担がかかってくるとだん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 温度が上がってきます。90に近づくごとに青、黄色、赤、モーターの負担を表示してくれます。下の段、電流を表すグラフ、これはやり取り、魚のやり取り中多めに電流が入った場合、今の水色から黄色、そしてあまりにも負担がかかった場合には赤に変わってきます。赤に変わって時間が過ぎると、ブレーカーが作動し電動リールは止まってしまいます。こうなるとやり取り中やはり慌ててしまいますから、このブレーカーが上がる前にこの電動リールナビを見ながら、赤になったら少し電流を落とす、そのためにはスピードを落とす、こういった作業をすれば、無事に海面まで魚を上げることができます。さらに新しい機能としてファイト時間表示です。画面切り替えを押します。リール設定、このファイト時間表示をオンにすることによって、ファイト時間表示、これは魚がかかってから海面に上がってくるまでの時間をこの液晶画面に表示します。今魚かかってませんが、かかった状態で巻き上げます。来ました、 33.3 メートル、この海底からやり取りしながら魚を海面に持ってきます。今は表示されませんが、海面に着いた時に
出ました。だいたい17秒で上がってきたと。そう、ファイト時間表示今17秒で海底から上がってきましたが、探検丸にはこれまでと同様仕掛け回収時間、仕掛けをクラッチ切って投入してから巻き始めるその時まで、海の中にどんだけ仕掛けが入ってたか、こういったあの上からと下からの時間をカウントする機能がついています。この2つを有効に利用しながら、船釣りを楽しんでください。そしてもう一つ、リールデータという項目があります。一体それはどういうことか。画面切り替えボタン、リール設定、一番下にあるリールデータ、これを見ることによってこれまで今探検丸の呼気が受けている電動リールがどのぐらい巻き上げ距離があったのか、どのぐらいの時間使用されたのか、こういったことが見ることができます。このリールデータ、自分の電動リールをメンテナンスに出す、そんな時にね、役に立つ機能です。ぜひお使いください。ビーストマスター3000のパワーと新機能、そして探検丸 CV フィッシュから得られる多角的な情報、目覚ましいタックルの進化にアングラーの緻密なテクニックも加われば、船釣りのステージはさらなる高みへと移行する。